はい、皆さんこんにちは、フォトシンです。今日はルミナーの中で露出のブレンドをする方法についてお話をしていこうかと思います。で、そもそも露出のブレンドって何なのかといったところなんですが、まあちょっとですね、今回はこちらに夕焼けの写真をサンプルをですね準備したので、これを使って説明していこうかと思います。で、通常ですね、こういった夕焼けのシーンとかで太陽を含む場面の撮影っていうのは、例えば空に露出を合わせると下が黒くなってしまって何が何だか分からなくなってしまったり、あとはですね、こんな感じでちょっとね露出上げて話をすると、下の部分をじゃあ今度もうちょっとディテールを見せて明るくして撮影しようとすると、今度はもともと明るかった空が白くなってしまったりして、何が何だか分からない画像になってしまうということもあります。まあもちろんシルエットとして表現したい時っていうのはこのまま黒くしてやることもあるんですが、なるべくなら全てのこうディテール、まあ我々が見ているような場面をですね、まあ一枚の画像として残したいところなんですが、どうしてもカメラというものは限界があるので、そういった表現がですね難しくなってきてしまいます。なのでそういった限界を調整してですね、デジタルの力を借りて合成して、それぞれのいいところ、綺麗な部分を合わせてですね、なるべく見た目に近いような状態にするっていうものが、この露出のブレンドになります。で、最近のカメラはそうは言っても優秀なので、こんな感じで撮影して暗くなって、黒になっているように見えても、ローで撮影していればですね、しっかり情報は含まれているので、シャドウを上げると、こんな感じでですね、このシャドウの部分のディテールもはっきり出てきてくれます。これでもですね、十分いいのかなというふうにパッと見はね思うんですけれども、実際にね少しこうアップしてみるとわかるんですけれどもね、かなりねノイズがですね目立つんですよね。で、これもですねノイズリダクションで取り除くことはできるんですけれども、やっぱりですねノイズリダクションを使ってしまうとちょっとこうマイルドになってしまったりして、質感がですね失われてしまうので、できるならばあまり使いたくないものになっていますので、なるべく負荷のかからないような状態でですね、シャドウもなるべく適正な露出で撮って全てをですね合成するような感じにすると、最終的にできる画像というものはですね綺麗になるのかなというふうに思います。ではですね、ちょっとこれをですね元に戻して、このルミナーの中でどうやってその合成をするのかといったところをお話ししていこうかと思います。今回使うのはレイヤーですね。このルミナーというのはレイヤーが使えるといった、そういったメリットがあるので、そのメリットを使って合成をしていきます。このレイヤーのところのプラスを押して、通常であれば新規調整レイヤーを追加といったところをですねクリックして、新しいレイヤーを使ってそのレイヤーの中にフィルターを追加していくっていうのが、ルミナーの基本的なレタッチの方法なんですけれども、今度はですねこのブレンドで使うのは新規画像レイヤーを追加といったところをします。そうするとですね、今このように画面が出てきてるんですけれども、これ僕がですね、撮影した時の画像データがあります。ローで撮ったもの、 JPEG で撮ったもの、通常僕は同時撮りしているので、ローでも撮って JPEG でも撮って管理しているような感じになります。で、今、見てもらうとですね、なんか画像がですね徐々に明るくなってるぞこれっていうふうに、見えるかと思うんですけれども、これは僕がですね撮影した時にブラケットといった撮影の方法で、撮ったものになります。で、今回の露出のブレンドにあたっては、このブラケットっていうものがですね非常に大事になってくるので、そこですねちょっと簡単に説明しようかと思います。露出のブレンドをするときっていうのは、例えば空に露出を合わせて、あとはですねその下に露出も合わせないといけないので、もともと暗い部分も露出をですねちょっと明るくして撮影してっていうような感じで、それをミックスするので、どうしても1枚の画像だけじゃできない、ものになるので、最初は空に露出を合わせて、今度はですねじゃあ下のちょっと暗い部分、先ほどの山肌の部分に露出をですねなるべく合わせて、それらを合成するような、そのためにはやっぱり画像がですね複数必要になってきます。で、このブラケットについてはもうすでにインターネットで調べると多くの方がですねまとめてくださっているので、初めて聞いたよっていう方はですねぜひ調べていただければと思います。カメラにもうすでにブラケットのねシステムが搭載されているのがほとんどなので、設定しておけばワンクリックでシャッターをですね切ったら、徐々に段階を自分で調整できるんですけれども、暗いところから明るいところまで3枚なり5枚かけて段階的に撮ってくれるような、そんなモードになっています。もちろん手動で、調整して、最初は空に合わせて1枚撮って、で今度は下の部分に合わせて、もともと暗い部分のところを明るくして撮影して、
まあ、データを2枚用意することもできるんですけども、まあ、ブラケットをですね、あらかじめやっておくと非常にね、簡単かと思います。まあ、そんな感じでちょっとね、複数の露出で撮った画像ってものが必ず必要となるので、まあ、そんな撮影をしています。で、今回は空に露出合わせたもの、まあ、3566の画像を一つ目として選んでいたので、今度はですね、先ほどの山肌に露出合わせたものですね、まあ、あまりね、明るすぎない方がいいなと思ったので、まあ、3568まで行くとかなり明るいんですよね。明るすぎるとね、あまりちょっと雰囲気が伝わらないので、もう少し下げた、2段分明るくしたこの3567といったものをですね、今回は選択していこうかと思います。という感じでね、表示されるのが、少しですね、一番最初に撮ったこちらの画像の2段分明るくなった画像がこちらですね。まあ、少し山肌のディテールが分かってきているので、今回はこれを使いました。ちょっとですね、簡単に調整をしていこうかと思いますね。例えば、シャドウをですね、少し上げておきますね。こんな感じで。はい。シャドウを少し上げつつ、コントラストもですね、少しつけておこうかなという感じですね。あとは夕焼けのシーンなので、少しオレンジですね、温かみを与えていきます。やりすぎると良くないので、まあ、こんな感じですかね。白レベルも少し上げつつですね。はい。まあ、ちょっとこんな感じで、さっくりとですね、やりました。続いて、まあ、AI ストラクチャーもつけて、こういった山のシーンで AI ストラクチャーを使うと、割とですね、岩の質感がですね、強調されて綺麗ですので、こんな感じにしておきます。はい。という感じでですね、今、調整をしたんですけれども、まあ、見ての通りですね、まあ、2段分明るくなっているので、空の部分がですね、かなり明るくなってきてしまっています。で、これだとやっぱり1枚の画像としてだと、空の部分が白く飛んじゃってて、あまり綺麗ではないので、では、ここでですね、先ほどのベースのですね、空と、まあ、ブレンドしようといったところになります。レイヤーに1回戻ってですね、マスクといったところを、まあ、選択します。このマスクを編集といったところを選択します。でマスクを使って何をするかというと、まあ、ちょっとね、見ていただいた方が早いので、ちょっと今回はグラデントマスクを使っていきます。目で見えるようにこちらのボタンをクリックしておきます。では、ここでグラデントマスクをですね、ちょっと上にジュジュッと上げていこうかと思います。まあ、すでにね、変化が起こり始めているんですけれども、こんな感じですね、上げていくと、はい、こんな感じです。まあ、このぐらいでいいかな。はい、じゃあこれで完了をクリックすると、はい、こんな感じですね。で見てもらって何が起こったのかというと、今ちょっとねここね小さくて分かりにくいんですけれども、この先ほどの画像ですね、マスクを使う前の画像でマスクを使ってさっき赤くなってたかと思うんですが、その部分が、まあ、このレイヤーの一番上で表示されてきています。でこの上の部分っていうのは、これ今この小さいところでは黒くなってるんですが、ここはまあ、表示されないような状態になっているので、つまり下のレイヤーが、まあ、こう下のレイヤーの効果というか、まあ、画像が反映されて出てくるような感じになりますっていう感じで、この画像レイヤーですね、画像レイヤーでマスクを使って必要なところは隠して、必要なところを出してっていうような感じをして、下のレイヤーと重ねることによってこのブレンドが完了するというような感じになります。でこの露出ブレンドをするにあたって、やりやすいシチュエーションとやりにくいシチュエーションがあるので、その点についてもちょっと説明しておきますと、今回はこんな感じですね、山の境界線っていうのが割とこうフラットでですね、はっきりしているので、先ほどのようにグラディエントマスクでダダッとできたんですけれども、例えばこう湾曲していたりとか複雑な境界線だとなかなかねちょっと難しかったり、まあ、不自然になりやすいので、できればですね、こういった水平線、地平線で空とこの陸の部分の境界線がはっきりしているようなシーンで使うといいかなというふうに思います。まあ、こんな感じでブレンドした状態であっても、先ほどのちょっともうちょっと空をなんとかしたいよねといった時には、元のですね、空のこのレイヤーに戻って空の部分を調整したりですね、して、あとはこの下の部分も調整したいなと思えば、この上のレイヤーをですね、表示して、ここから、まあ、フィルターを使って調整していくことができます。あとは例えばですね、こちらの画像全体にもうちょっと何かの効果をかけたいなといった時には、こちらのですね、新規調整レイヤーを追加といったところで新しくレイヤーを作って、例えばですね、まあマットですね、まあ、ちょっとフェードの効果をかけてみたりして雰囲気を出してみたりすること、まあいろんなんでもいいんですけれども、まあそんな感じで全体的に何かのフィルターをかけたいなといった時には、先ほどの新たにですね、調整レイヤーを使って、まあ、フィルターを選んで効果をかけていくことができます。
あとは補足的なことなんですが、 Photoshop の場合だと複数のレイヤーを合成するときにレイヤーを自動整列することができます。ただし Lumina の場合はその機能がないので、基本的にブラケットで撮影するときは三脚に乗せて、あとは風のないようなシチュエーションで撮ることが望ましいかなと思います。ほとんどの場合三脚に乗せていれば問題ないのかなというふうに思いますので、その点だけ一点注意しておく必要があるかなというふうに思います。っていうのがですね、今回ルミナーの中で行う露出のブレンドになります。で、今回は2枚の画像を使って露出ブレンドをしたんですが、例えば3枚とか5枚とか、それ以上になるときに今回の手法だとかなりですね、難しい部分があるので、今回の手法に関しては2枚の画像、2つのブレンドで合成する方がいいかなというふうに思います。で、それ以上になる場合、3枚とか5枚とかそれ以上になる場合は、このスカイラムから出ているオーロラ HDR というですね、合成ソフトがあるので、そちらを使うとですね、かなり、ハイクオリティにですね、合成することができるので、おすすめになりますので、それ以上必要になるときは、ぜひそちらを使っていただければと思います。はい、という感じでね、もちろんもうちょっとね、編集したい部分もあるんですけれども、今回ですね、この露出のブレンドをどうやってやるのかといったところを中心にお話ししたかったので、これくらいにしておこうかなというふうに思います。またね、こういった面白い、やり方、使い方等あれば、動画の中で紹介していこうと思いますので、ぜひご視聴いただければと思います。今回はご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。